アイリス星雲は、ケフェウス座の明るい三光星雲である。1794年10月18日、ウィリアム・ハーシェルによって発見された。星雲はプラス7等星の星 SAO19158 によって輝いている。ミラ型変更星であるケフェウス座 T 星や、明るい変更星であるケフェウス座 β 星の近くに位置する。大きさは6光年である。なお、 NGC7023 は LBN487 内の3回星団を指す。宇宙に咲く青い花、アイリス成分ナショナルジオグラフィックニュース、ABCD、シンバド、アストロノミカルデータベース。リザルツフォーアイリスネビューラ、2012年5月2日、閲覧。AB パーキンス、フィリップ、NGC7023。 astrocruse.com。2008年8月6日閲覧。ネミーラフ、ロバート・ベネル、ジェリー、アポット、2004ノーベンバー 4NGC7023、ザイリス・ネビュラ。アポット、2008年8月6日閲覧。兵庫県立西ハリマ天文大公園 NGC7023、LBN487。ありがとうございます。